はい、お疲れ様でした。去年水準器、水平器をちょっと持ってきてなかったんで、とりあえずね、仮組全部ね、ネジはもう1本か2本ずつしか止めてないんで、また後日水平器をね持ってきて、だいたい水平取りながら、もう一回固定していこうと思います。こんな感じね。でここをパーゴラみたいな片屋根の屋根にしていこうかなと思ってます。なかなかね、思ったより時間がかかるんで、今日はもうこれぐらいです。もう9時来たんでね、9時でやめます。はい、残りのね材料も1本だけになってしまったんで、まだ資材の運搬、あと運搬車もね洗車してちょっと家に持って帰ってるんで、運搬車を持ってきてちょっと資材も運んで、それからなりますね。はい、そういうことで今日はここまでです。ご視聴ありがとうございました。またあと2回か3回ぐらいで完成するかな。なので完成までお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。